ということで、皆さんこんにちは、こんばんは、デスフリです。今日は JR 西日本新神戸駅へやってきました。新神戸駅は在来線のない神戸市営地下鉄とロープウェイ、それからですね、新幹線の駅です。じゃあ早速、今回は新神戸駅、新幹線について見ていきましょう。さて、入場券を使って山陽新幹線新神戸駅入ってきました。次の電車はのぞみ39号16時51分発の博多駅16両編成でやってきます。その次にですね、何やら何だろう、回送と書いておりますね。この回送電車が特に気になります。その次、光515号17時12分岡山駅、こんな感じになっております。ではね、早速このノットインサービスというのは何が列車、どんな列車が来るのかっていうのが今回の動画の目的でございますので、そちらについて見ていきましょう。現在時刻は16時40分。この回送電車がやってくるのはだいたい17時頃と見られます。こちらは JR 西日本の車両となっています。東海道新幹線には東海の車両と西日本の車両2つがあります。そのうちのこちらは西日本の車両ですね。車内チャイムが西日本仕様となっております。新神戸駅はかなり有名なんですけど、過密ダイヤで有名な駅です。2面2線しかない上に全ての列車が停車する、のぞみ号、こだま号、光号、全ての列車が停車するため、ここで待ち合わせなどは行うことはできません。また停車している途中に発車する、そういう風な、まあ伝わりづらいですが、1本の電車が停車している途中に1本の電車が発車する、そのような、運行形態が取れないような場所となっております。ですから、ここはすぐに停車してすぐに発車する、そんな新幹線の繰り返し、新幹線の発着の繰り返しである駅というふうに言われておりまして、過密ダイヤとして有名です。ですが、今日はですね、平日ですので、平日のしかも金曜日です。人はそこそこ多いであろうと思われますが、あまりそんなに人はいないですね。繰り返し、博多方面列車ご利用のお客様にお詫びとご案内を申し上げます。当駅次に参ります。16時51分発のぞみ39号博多駅は現在およそ3分遅れて新大阪駅を発車しております。当駅到着は16時53分頃、16時53分頃の到着を見込んでおります。お寒い中、列車ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたします。列車到着まで今しばらくお待ちください、というような放送もありますが、今回若干遅れてるんですよね。そして放送入りました、のぞみ号、のぞみ39号の到着の案内ですね。ありがとうございます。まもなく1番乗り場に16時51分発のぞみ39号博多行きが参ります。ホームの柵から離れてお待ちください。自由席は1号車新神戸、新神戸です。ご乗車ありがとうございました。この列車は16時ということで、のぞみ39号約3分ぐらい遅れて到着のようです。こちら N700SK 新しい車両です。岡山です。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りの方は柵の内側までお下がりください。まもなくのぞみ39号博多駅が発車いたします。ご利用のお客様は左右スイートドアに分かれてご乗車ください。Thank you.
まもなくドアが閉まります。ドア付近のお客様、ご注意ください。ドアが閉まります。のぞみ39号博多駅がただいま発車いたしました。16両編成で N700S 新しい車両です。そして車両は J2 編成 JR 東海の所有している車両になります。やはり新幹線高速列車としてはかなり加速性能のいい新幹線東海道新幹線です。イエロー902型18系を原型に作られた列車がやってきました。なんと回送電車の正体はドクターイエローと言われる、みんな一度は聞いたことのある新幹線でした。ということでですね、今回はただそれだけの動画なんですけど、皆さんにこうやって見ていただければなと思いました。はい、ということでですね、最近普及が進んできた N700S 型とお別れして、僕ともお別れしましょう。本日はご視聴ありがとうございました。また他の動画でお会いしましょう。さようなら。今日は JR 西日本新神戸駅でした。